2024年後半を快適にすっきり過ごすためにも、この6月はとっても重要なんです。6月は絶対これを手放してください。2024年もあっという間に6月になってしまって、1年の半分が過ぎようとしていますね。そして6月は捨て活に最も重要な時期なんです。今やっておかないと7月以降の1年の後半もきっとそのままです。使っていないもの、不要なものがたくさんあって片付かない状態がずっと年末まで続くことになるかもしれません。ここで一旦リセットしておきましょう。そして6月には暦上重要なイベントがあります。季節の区切りである二十四節気の夏至が6月21日、名護市の大祓が6月30日にやってきます。夏至と名護市の大祓は大切な季節の節目なんですが、こういう特別な区切りの日は大事です。昔から夏至や名護市の大祓までに家を片付けておくと運気が上がると言われています。半年間で不要になったものを整理して、家の中をすっきりさせることで、新たな運気を呼び込むことができると言われています。不要なものを処分することで、気の流れが良くなって、運気が向上するんです。リセットやデトックスにとってもいいと言われています。運気が上がるって聞くだけで、なんかやる気が出てきますよね。そして、なんといっても、6月に一番気になるのはカビです。カビを家から撃退するためにも6月の捨て活は必須なんです。使っていないもの、不要なものがたくさん家に詰まっているからカビが生えるんです。カビを生やさないようにするためには、空間を作って、隙間を作って、空気が流れるようにすることが一番大事です。6月の捨て活ポイントとしては、1、クローゼット、2、押し入れ、3、傘や雨具、4、靴箱、5、本棚、6、冷蔵庫、7、食品庫、こういったものがあります。6月はこれらの場所を重点的に手放していってください。では、この場所順に、それぞれの捨て活ポイントを説明していきたいと思います。では、行ってみましょう。1、クローゼット。まず最初にゴミ袋を用意します。これが一番大事です。ゴミ袋を手にしていることで、これから手放すぞという気合が入ります。そして、まず冬物をクローゼットから全部出しましょう。これからの季節に着ない服はクローゼットに混在していると邪魔です。快適なクローゼットにするには、シーズンオフの服は別の場所に収納するのが鉄則です。衣替えしない派の方でも、コートやジャケット、ウールのセーターなど明らかな冬物はやっぱり別の場所にしまうことをお勧めします。冬物の収納ケースや収納場所にしまいながら、今年の冬に着なかった服、ここ数年着ていない服は手放すことをおすすめします。服を手放してスペースを空けることが目的です。手放すと決めた服はゴミ袋にすぐ入れていきます。ゴミとしては捨てたくない、寄付したり、誰かにあげたり、売ったり、リサイクルしたいと考えると思いますが、一旦ゴミ袋に入れて後で仕分けましょう。そして、まず夏物だけがクローゼットにある状態にします。その中で夏服の状態をチェックします。絶対に着る服、今現在でも着ている服、好きな服はクローゼットに残します。そして、去年着なかった夏服、ここ数年着ていない夏服は手放し候補です。手放すかキープするか迷ったら、一旦着て、鏡を見てみることをお勧めします。サイズが合わない、似合わない、破れやほつれがある、シミがある、
カビが生えている、好みじゃない、着にくい、こういったいろいろな理由で着ていて快適じゃない服は今年もきっと着ないでしょう。手放すことをおすすめします。これでだいぶ服の数は減ったと思います。風の通るすっきりしたクローゼットになれば、クローゼットの捨て活は完了です。着ていない服や季節外れの服など、布類がぎっしり詰まったクローゼット、これが一番良くないです。カビとダニの原因になって、梅雨時にさらに増殖します。カビとダニの温床にならないようにするためにも、クローゼットは最優先で本気で捨て活しましょう。2. 押し入れ。押し入れも同様です。使っていないもの、不要なものはゴミ袋に入れていきます。押し入れをクローゼット代わりにして、カバンなども入れている方も多くいらっしゃると思いますが、押し入れは湿気がこもりやすい空間です。カビが生えている可能性が高いので、一つ一つチェックして状態を確認しましょう。特に箱の中にまた箱、バッグの中にまたバッグのように重ねてキープしてあるとカビ発生率はかなり高いです。もしカビが生えていたら天日干ししたり、消毒用エタノールで拭いたり、専門の業者に依頼しましょう。雨が降っていない日に中のものを一旦全部外に出して、一度風を通してみるのもおすすめです。また、使っていない布団、枕、カバーやシーツ、リネン類などもチェックしましょう。お客様用の布団としてキープしてあっても、何年も使っていなくてカビ臭くなっていたら手放すことも検討しましょう。3. 傘や雨具。梅雨が本格的に始まる前に傘や雨具のチェック、見直しをしましょう。長い傘や折りたたみ傘など傘を大量に持っている方、結構いらっしゃるかと思います。雨が降った時にコンビニで買ったりしてつい増えていきますよね。傘立てにたくさん入っている場合、壊れた傘が入っているかもしれません。いざ使おうとしたら骨が折れていた、壊れていた、開かないなどがないように、すべての傘を点検して使えないものがあれば手放しましょう。あまりに大量にあれば必要な分だけ残してあとは手放しましょう。傘立ての中身を全部出して掃除するのもおすすめです。また靴箱にも傘が入っているかもしれません。家中のいろんなところに傘があるかもしれません。我が家も子供が小さかった時に使っていた傘、遊戯王やポケモンの傘が子供の部屋から出てきました。一度一箇所に集めて家族の人数分だけの本数を残すようにしましょう。また壊れた傘は修理するから取っておこう、捨てるなんてもったいないとつい思ってしまいますが、今まで放置していた傘を修理するということはおそらくないでしょう。手放しましょう。また、レインコート、レインポンチョなどの雨の日用の衣料品も持ちすぎているなら、厳選して手放しましょう。私も以前、おまけや景品でもらった携帯用ポケットレインコートがたくさんあったんですが、すべて手放しました。旅行やレジャーの時に急に大雨が降ってきたりして、いつか使う時が来るかもしれないと思って20年以上持っていましたが、一度も使う時はありませんでした。4. 靴箱。靴箱もカビと湿気のパラダイスです。履いていない靴、壊れた靴、サイズが合わない靴、履きにくい靴は手放しましょう。すべての靴をチェックしてカビが生えていたら、布や除菌シートで拭き取ったり、ケアをしましょう。また、長靴も複数持っているなら、厳選して手放しましょう。長靴は大きいので、靴箱の中で場所を取って邪魔なので、通常は一足あればいいと思います。履いていない靴、不要な靴を手放したら、
靴箱のカビ発生を防止するためにも、今後も靴を詰め込みすぎないようにして、濡れた靴は乾燥させてから収納する、靴箱の中に除湿剤を入れる、定期的に掃除・換気するということを心がけてくださいね。5、本棚。本棚もカビが発生しやすい場所です。大事な本にカビが生えたら悲しいですよね。生えてしまったカビはエタノールで除去することになりますが、でも紙が変質したり色落ちしたりする可能性があるので、事前に防ぐのが一番です。そのためにはギチギチに入れないで、風が通るようにして湿気がない状態にするのが一番です。目安としては、本棚に3年以上手つかずのまま入っていた本を手放しましょう。絶版になった本など大切な本は手放す必要はありませんが、電子書籍でも入手できる本とか、もう2回目は読むことはないなという本はブックオフなどに持っていくことをおすすめします。そして勉強のために買った本、例えば語学やコンピューターなどに関する本も、もしかしたら開いたこともない場合もあるのではないでしょうか。読んでいないなら、使っていないなら手放しましょう。6、冷蔵庫。冷蔵庫に入っているとはいえ、梅雨時は食品はとても傷みやすいです。ずっと冷蔵庫に入っている食材、長期間使っていない調味料、奥の方に放置されている食品があれば全捨てしましょう。例えば週に一度は残り物を使って料理をする日などと決めて、冷蔵庫の中のものをなるべく使い切って、一旦冷蔵庫全体をリセットするのがおすすめです。そして物が少ない状態で掃除をすれば楽だし、すぐに終わります。定期的にこれをやっておけば、冷蔵庫の中はいつもすっきりして、忘れ去られた食材をゼロにすることができて、経済的でもあるので超おすすめです。7、食品庫。こちらも冷蔵庫と同様です。梅雨時は乾物にもカビが生えやすいので注意が必要です。賞味期限が切れた食材や調味料、使っていない食材、ずっと前からある古い食材は処分しましょう。こちらも日常的に賞味期限チェックをして、期限が切れたものを見つけたらまめに処分していくようにするのがおすすめです。あまりにも多くのものを処分していることに気づいたら、使わないのに無駄に買うのはやめようと反省して、衝動買いがなくなり、本当に使うものだけ買うようになるので無駄遣いも減ります。梅雨時は雨も多くて、家の中で過ごす時間が長くなるかと思います。これを機に年末の大掃除まで待たずに、ぜひ今一旦リセットしておきましょうね。さて、6月の捨て活についてお話ししましたが、いかがでしたでしょうか。お互いに捨て活、片付け、頑張っていきましょうね。